あんまり眠れなかったな。やっぱり昨日ロゼルに言われたことが頭から離れない。とにかく今日テキーラに会って話をしよう。あれ、いないのかな。やっぱり反応がないな。カーズヤ。ああ、なんだ、ナノなのか。びっくりした。カルオニオなのだ。テキーラだったら今公園なのだ。公園？そうなのだ。公園で朝のお散歩をしてきたら帰りがけにテキーラに会ったのだ。さっき会ったばっかりだからきっとまだいると思うのだ。わかった、ありがとう。なんなの。どういたしましてなのだ。あ、いたいた。お待たせテキーラ。紅茶でよかったのかな。ありがとう、マティウス。本当ならロシアンティーがいいんだけど、缶では売ってないのよね。テキーラとロゼル、二人で来てたのか。黙って見てるなんて悪いと思うけど。やっぱり気になるし。それにしてもこの広さ、館内とは思えないな。ジュースの自動販売機まであるなんて。マティウスのことだからこの公園に来たこともなかったんじゃない。実はそうなんだ。こんなところ任務とは関係ないと思ってたから。そういうところ直した方がいいわね。戦いの最中は心にゆとりも必要だもの。それにゆっくりとものを考えるにはここは最もいい場所だわ。今も何か考え事？まあね、大したことじゃないけど、私だって考え事くらいするのよ。わかるよ。テキーラだって一人の女性なんだから。よかったら僕に悩みを聞かせてくれないか。何か力になれることがあるかもしれないし。ありがとう。でもこれはほとんど私の心の中だけの問題だから、私たちの。悩みはカルーアとのことか。さあ、それともカズヤとのことか。あんたって結構鋭いね。どっちも当たらずといえども遠からずとでも言っておくわ。まだ話してもらえないのは仕方ないかな。でも覚えておいてくれないか。僕はいつでも君の味方だ。カズヤのでもなく、カルーアのでもなく、テキーラ、君だけの味方さ。嬉しいこと言うじゃない。覚えておくわ、私はね。よかった。ところでこの後何か予定は？なければ今日一日僕と付き合ってもらえないかな。あら、鋭いだけじゃなくて結構積極的なのね。そういうの嫌いじゃないわよ。それは今日空いてるって返事なんだ。そうね。でも別に約束してるわけじゃないし、そういうことにしてあげてもいいわよ。ぜひそうしてほしいな。それじゃあとりあえず食事からどうだい。いいわよ、おいしいもの食べさせてくれるのよね。あ、それはもちろん。今日は館内に限った話になってしまうけど。それでいいわ。エスコートしてくれるのね。喜んで。それでは参りましょうか。あ、こっちに来れ。危なかった。でもこれで今日テキーラと話す時間はなくなっちゃったな。一日ロゼルと一緒か。テキーラ、どうして断らなかったんだ。どうしたのカルア。あんまり食欲ないみたいだけど。あの人が昨日ずっ
そうなんだ。あら、和也さんとご一緒ではなかったのですか？あ、うん、テキーラは昨日ロゼルと一緒だったみたいだから。まあ、和也さんはお忙しかったのですか？別にそういうわけじゃなかったんだけど。そうなのですか。あの人がロゼルさんと一体どうしてでしょう。先に約束しちゃったみたいだし仕方ないよ。僕もうっかり寝坊しちゃったんだ。でもせっかくのお休みですのに、きっとあの人も和也さんと過ごすことを楽しみにしてたはずですね。そうかな。そうだったらいいんだけど。どうかなさったのですか？いや、なんだか和也さんも少し変ですよ。別に何でもないよ。いやごめん、僕もちょっと食欲がなくてお腹でも壊したのかな。ああ、それはいけませんわ。今すぐミモレット中を呼んでお薬を出してもらいましょう。ああ、いいよ、そこまでしなくても。ミモレットちゃん、ご主人様の聞きとあらばいつでもどこでも即参上。お呼びですかね、ご主人様。ミモレットちゃん、和也さんがお腹を壊してしまったみたいなの。急いでお薬を持ってきてもらえるかしら。和也の危機ですかね。わかったですり。それでは。ああ、もう治ったから大丈夫だよ。ごめんミモレット。あらあら、なんですかに、適当に呼ばないでほしいですに。ごめん。もう飛んだ骨折り損ですに。用が済んだのなら帰るですに。あ、ちょっと待ってミモレット。に？ちょっとこっちに。実はミモレットに頼みがあるんだ。なんですかね。カズヤが私にお願いなんて珍しいですね。あのさ、薬とかの場所知ってるんだったら、前に使ったカルーアの変身を防止する薬ってまた手に入らないかな。ホッコリーで使ったあれですかね。うん、それそれ。残念ながらあれはもう品切れですに。そうなのですわ。あの変身予防薬はしばらく作っていませんでしたから。そっか、ないならしょうがないよね。ってカルーア、聞いてたの？ええ、聞いてましたけど。カルーアが聞いてたってことは、その記憶はテキーラにも。はい、伝わってしまったと思いますわ。うわ、やっぱ。あの和也さん、あの人に変身してほしくない理由が何かあるのですか？その別にテキーラに変わってほしくないってことじゃなくて。なくって？ロゼルと、いや、なんでもないよ。カルアは気にしないで。明日僕からちゃんとテキーラに話すから。そうですか。でしたらいいのですけど。それじゃあ私は失礼するですに。あ、ミモレットありがとう。ではですに。あ、それじゃあ公園で散歩でもしよっか。いらっしゃい。ん？やあカルーア。ロゼル、ロゼルさん、昨日はあの人がお世話になったみたいですわね。ああ、そのことなんだけど、テキーラに伝言を頼めるかな。はい、何でしょう。今セルダールにデパートシップが寄港してるのは知ってるかい？まあ、デパートシップってブラマン首相会のですの。あ、そういえばミントさんがそんなことを言ってたな。それで明日僕と一緒に行かないかと思ってね。あの人とですか？ああ、よければぜひ。あとはテキーラにその気があるかどうかなんだけど。うん、どうなんでしょう。ロゼル、今日はカルーアの日だから
テキーラの返事は聞けないよ。だったら今返信してくれないかな。でも明日にしろよ、ロゼル。ほんの一瞬、返事を聞くだけでいいんだ。頼むよ、カルーア。お待たせいたしました。うわっ、デザートのチョコレートパフェと抹茶フロートでございます。おい、いきなりぶつかってきて危ないじゃないか。ああ、これは失礼。ところでお客様、見ての通りただいま大変に混み合っております。他のお客様のご迷惑となりますので、立ち話はご遠慮くださいませ。わかったよ。それじゃあカルーア、返事は明日朝でいいからテキーラに聞いておいてくれ。はい、わかりましたわ。あ、ランティ、僕こんなの頼んでないけど。バカ、気を利かせてやったんだ。カルーアが困ってたからな。まあ、ランティさん、ありがとうございます。いえいえ、この程度お安い御用ですよ。それよりカズヤ、これはどういうことだ。え、どういうことって。なんであの男がテキーラにデートの申し込みをしてんだよ。しかもお前の目の前で。知らないよ、ロゼルが勝手にしてるんだもん。はっ、舐められたもんだな、お前も。まったく友人として情けないぜ。罰としてこのデザートは実費だ。960ギャラいただくからな。まあ助かったし、しょうがないか。食い残したら倍額もらう。そんなひどいよ。ランティさん、ごめんなさい、今日はもうお腹いっぱいで。なあ、カルーアはいいんだよ。僕ももう食欲が。うるさい、お前はカルーアの分も食べるんだ。うひぇ。一晩寝てようやくこなれてきた。ランティのやつ、昨日はお腹が破れそうだったよ。はぁ、さてと、今日はテキーラの日だな。とりあえずテキーラと話をする機会を作らなくちゃ。あ、いたいた。テキーラ、おはよう。おや、カズヤもテキーラに用かい？ロゼル！テキーラ。ふっ。で、テキーラ？悪いけど、これから彼女は僕とデパートシップに行くんだ。今外出許可も取ってきたところさ。で、そんな。テキーラ、ちょっと待って。僕、君に話が。テキーラ！何かあったのかい？テキーラ随分怒ってるみたいだけど。そんな、僕は別に怒らせるつもりなんて。まあいいさ、彼女のことは僕に任せておいてよ。それじゃ明日になったらまたカルーアを誘えばいい。君はどちらでもいいんだろ。テキーラ、やっぱり昨日のことを怒ってるんだ。謝らなきゃいけないけど、どうしよう。カズヤさん。え、リコ、どうしてここに？私もいるですに。実はミモレットちゃんが私のところに相談に来て。カズヤ、ご主人様を助けてほしいですに。え、助けてほしいってテキーラを？そうですに。このままだとご主人様同士の気持ちがバラバラになってしまうですに。バラバラ？カルーアとテキーラの気持ちが？はい、このことはカズヤさんにも相談した方がいいと思ったんです。わかった、とにかく話を聞かせてよ。今日はテキーラ様の日なんですに。だから朝の紅茶はウォッカを混ぜたロシアンティーをお持ちしたですに。目を覚ましたカルーア様がそれを一口飲むと、いつものように変身が始まったんですに。ご主人様！
朝食の準備は整ってるですに。冷めないうちに食べるですに。どうしたですに、ご主人様。いつもなら元気に。ご主人様。何よ、ミモ。ご主人様、涙が。あ、何言ってるの。なんで私が泣かなきゃいけないのよ。でも、実際に今。うるさいわね。あっち行ってなさい。それから朝食を食べる間はいつものテキーラ様だったですに。やがて食べ終わる頃、ロゼルが来たですに。ご主人様はロゼルと外出すると言ったですに。そして出て行く時は私にこう言ったですに。ミモ、私がこのままずっとあの子に戻らなかったらどうする。ご主人様、何を言ってるですに。そんなことしたらきっと白波が許してくれないでしょうね。ご主人様、カズヤと何かあったですに。別に何もないわよ。それじゃあ私、マティウスとデートに行ってくるわ。あの時のご主人様は冗談を言ってる目じゃなかったですに。そんな。カズヤ、これはやっぱり昨日のカズヤの発言が原因ですに。あ、カズヤが昨日変身予防薬を欲しがったこと、それがテキーラ様に伝わって、テキーラ様は自分を抑え込もうとしたカズヤにショックを受けたんですに。やっぱりそう。カルーア様とテキーラ様がこのままじゃ気持ちがバラバラになってしまうですに。ミモレットちゃん。カズヤさん、実は昨日から館内である噂が立っているんです。噂？テキーラさんとロゼルさんがデートをしてる。テキーラさんはカズヤさんからロゼルさんに乗り換えたんじゃないかって。え？その時は何かの間違いだろうと思ってたんですけど。そんな。カズヤさんとカルーアさんとテキーラさん、ちょっと不思議な関係だけど、私はこれ以上ない素敵な関係だと思ってました。素敵な関係？はい。だってお二人の気持ちを一緒に受け止めてあげられるのはカズヤさんだけだってそう思ってたから。二人の気持ちを分かってあげられて、二人を一緒に好きになってあげられる、そんな素敵な関係が作れるのはカズヤさんだけです。だからカズヤさんたちはアブソリュートへのゲートを開けることができたんだと思います。私にはテキーラさんとの間に何があったのかは分かりません。だけどここで引いたりしないでください。カズヤさんたちは宇宙一のカップルでいてほしいんです。リコ、わちしからも頼むですに。ご主人様を、二人のご主人様をしっかり捕まえていてほしいですに。二人の気持ちが離れてしまったらわちしも使い魔としてどうしたらいいかわからないですに。ミモレット、わかった。僕が必ず何とかするよ。カルーアとテキーラのためにも、ミモレットや心配してくれたリコのためにも。テキーラが帰ってきたらとにかくきちんと話をする。約束するよ。はい、頑張ってください。カズヤさん、頑張るですに。カズヤ、ああありがとう。二人とも。今日はなかなか楽しかったわ。ありがとう、マティウス。いや、僕の方こそこんなに羽を伸ばしたのは何年ぶりだろう。そうだ、テキーラ、もしよければ明後日も。テキーラ！テキーラ、話を聞いてくれ。ごめん、ロゼル、ちょっとテキーラと話をさせて。カズヤ、悪いけどそれは後にしてくれないか。何？僕たち二人はこれから研究室で実験をするんだ。デパートシップで買った薬剤の効果を試したくてね。だから忙しいんだ。ちょっとでいい。そこをどいてくれ。ダメだ、忙しいと言ってるだろう。また今度カルーアとでも話せばいいじゃないか。ロゼル、いいからそこを通せ。通せない。なんだと。お前別に意地悪をしてるじゃん。彼女が君と話したくないって。テキーラ、本当なのか。
本当に僕と話したくないのか。よさないか。嫌がられてるってみっともないぞ。それがテキーラの本心なら聞かせてよ。僕となんか話したくないって。で、テキーラ、まったく諦めが悪い。うるさいわね、話したくないの。テキーラ、早くここから出てってよ。ほら、僕の言った通りだろ。諦めておとなしく。テキーラ、じゃあせめて僕の話だけでも聞いて。君を怒らせてしまったことは謝る。でもカルーアの気持ちも考えてほしいんだ。もし君の心とカルーアの心がバラバラになるようなことがあったら。あんたに言われなくてもそれくらい分かってるわよ。マティス、私は先に行くわ。テキーラ、ついてこないで。もう話すことなんてない。テキーラだからやめておけと言ったのに。今の君がどんな風に思われているか分かったな。言っとくけど、僕を恨まない。これは紛れもないテキーラの気持ちなんだ。あの、カズヤさん、やっぱりダメだったですね。リコ、ミモレット、ごめん。僕が不甲斐ないばっかりに。違います、カズヤさん。ご主人様も意固地になってるんですに。何か方法を考えるですに。とにかくティーラウンジで作戦を考えることにしましょう。うん。お待たせしました。ホットココアにホットミルクティー、それとまたたびドリンクです。ではどうぞごゆっくり。一体どうしたらテキーラさんにお話を聞いてもらえるんでしょう。直接僕が声をかけても絶対に無理だと思う。特にロゼルも一緒だったら。そうなるとご主人様が一人の時を狙うしかないですに。カルーアでいる時に。そうですに。それでもってその場でテキーラ様に変身してもらうですに。そうなると作戦は明日ですね。でも呼び出してもロゼルに邪魔されるかも。それは邪魔されない場所を選べばいいんです。え、どこ。決まってるじゃないですか、カズヤさんの部屋ですよ。え、僕の部屋。確かにそれが一番ですに。カズヤの部屋なら自分でロックをかけられるですに。で、ロック?そんな部屋に連れ込んでロックだなんて。何を動揺してるですに。ただ話をするだけですに。カズヤさん、真面目な話なんですけど。ごめん。本当に大丈夫ですかに。ともかく部屋に来てもらって、それで変身してもらうんだよね。ですに。でもうまく変身してもらったとしても、テキーラさんだったらすぐに引っ込むことができてしまうんですよね。カズヤさんを見たらカルーアさんに交代してしまうんじゃ。にっひっひ。ちゃんと秘策を考えてあるですに。秘策。カルーア様がテキーラ様に変身する手段は何もアルコールだけではないですに。確か梅干しでもショックで変身しちゃうんだっけ。その通り。変身予防薬もそれをヒントに開発されたですに。しかもですに、梅干しで変身するとなんとしばらくは元に戻れないという効果がつくんですに。それは初耳だな。それじゃあ梅干しを食べて変身してもらえば。テキーラ様は嫌でもカズヤの話を聞かざるを得なくなるですに。なるほど。ただし問題があるですに。カルーア様は梅干しが大の苦手ですに。え、前に一度食べてすんごく懲りたらしいですに。だからきっとちょっとやそっとのことでは食べてくれないですに。そっか、それは困ったな。甘く砂糖漬けとかにして食べさせてもダメ。そういう食べ方だときっと変身しないですに。刺激があるからこそ変身
変身するですね。ニコ、何かいい方法でもあるの？その、もしかしたらですけど、この方法だったら聞かせてほしいですに。うん、聞かせてよ、ニコ。恥ずかしいですけど、それで、そんなことをするですに。なんたるハレンチなアイディアですに。だから恥ずかしいって言ったのに。それでどうするんですに。僕が？今のところこれ以上にいい作戦はないですに。やるしかないですに。頑張ってください、カズヤさん。大丈夫かな。今日はカルーアの日だ。梅干しも調達したし、あとは、あ、カルーア、僕だよ、カズヤ。まあ、カズヤさん、おはようございます。あ、おはよう。悪いんだけど、今部屋に来てもらえるかな？カズヤさんのお部屋ですか？わかりましたわ。うん、よろしく、待ってるから。よし、もう後には引けないぞ。お部屋に呼ばれるなんて珍しいですわ。一体何でしょう。あ、あら、ロゼルさん。おはようカルーア、昨日はどうもありがとう。昨日あの人が何かしたんですの？ああ、そうか。君には伝わってないんだね。昨日、テキーラは僕と一緒にデパートシップに行ったんだ。あの人が、ロゼルさんと？ああ。その後も魔法の研究で大いに盛り上がってね。ああ、そうだ。もし暇なら、明日もよろしくって伝えておいてよ。あの人が…今日は、テキーラにはならないんだよね。あの人が出てくることはないと思います。そうか、まあ仕方ないな。これからどこへ行くんだい？ちょっとカズヤさんに呼ばれてて。カズヤに？それは引き止めて悪かったね。それじゃあこれで。はい。カズヤのやつ、なんだかんだよ。開けるよ。おはようございます。おはよう、中に入って。はい。何をなさったんですの？ドアをロックしたんだ。僕にしか開けられない。どうして？カルーア、これ見て、なんだかわかる？そう、梅干しだよ。これを食べるとアルコールと同じように変身しちゃうんだよね。それもアルコールと違ってすぐには戻れないとか。
カルア。ごめん。やるじゃない。よかった、これでやっと話を聞いてもらえるね。まさかこんな方法で変身させられるなんてね。しかもドアはロック。あんたやるときは本当に強引よね。言っときますけど、こんなドアロック、私がその気になればいくらでも魔法で破壊できるのよ。テキーラで、一体何の話？すまない、テキーラ。僕、テキーラにとても失礼なことを言っちゃったよね。それを、心から謝りたいんだ、本当に。ごめんなさい。僕は、テキーラに変身してほしくなかったわけじゃないんだ。もちろん、テキーラに会いたくないなんて、そんなことはこれっぱかしも思ってないよ。それじゃあ、なんであんなこと言ったわけ？それは、テキーラと、ロゼルのことで、その。何？はっきり言って！その、不安、だったんだ。不安？テキーラが僕と一緒にいるのは、カルーアに気を使っているだけなんじゃないかって、ロゼルにそう言われて、その時はそんなことないって思ったんだけど、でもテキーラがロゼルと仲良くしてるのを見て、その嫉妬したんだと思う。はあ？何よ、つまり私がマティウスのことを好きになるんじゃないかって思ったわけ？うん。知らなみ。ごめん、僕本当に君を傷つけることを言って。それはもういいわよ。え？それはもう分かったわ。私は今別のことでイラついてるの。何が問題かって、私があんたを好きだっていうこの気持ち、これがあんたに疑われたことが問題なのよ。私はあんたのことが好きなのよ。分かってたはずじゃない。テキーラ。でもあんたはそれを信じ通してくれなかった。マティウスの言葉に惑わされて、私があんたといるのはただカルーアに合わせているだけ、そう思った。そうなんでしょ？うん。最低だわ。ごめん。でもね、よくよく考えたら、最低なのは私も同じ。え？変身予防薬の話を聞いたとき、白波は私に会いたくないんだって、そう考えてしまったんですもの。私だって、あんたの気持ちを疑ってたのよね。だからお愛子。うん。まいったわ。私たちの信頼なんて、その程度のものだったのかしら。僕はもう二度と君の心を疑ったりしない。だから許してほしい。僕は絶対に君と別れたくない。白波。ほんとあんたって素直よね。そう、私も素直に。誰かしら。はい。カズヤ、ちょっと話がしたい。中に入れてくれないか。ロゼル、
と。入ってもらったら、私彼にも謝らなきゃ。うん。テキーラ。はーい。やっぱりカルーアを呼んで変身させたのか、カズヤ。こんなことまでして。君は本当に諦めが悪いな。ああ、諦めることはできない。そうかい。それならまあちょうどいい。僕もね、正直言うとはっきりさせたいんだよ。テキーラの相手にふさわしいのは君か僕か。だからその話をしに来たんだ。マティス、待って。ごめんね、マティス。私は今白波と仲直りをしようとしていたの。なんだって？私もはっきりしなくて悪かったわ。でも私はやっぱり白波のことが好き。テキーラ。そう。だからマティウス、あなたには本当にごめんなさい。テキーラ、いいんだよ。そんな嘘はつかなくても。は？君がどうしてそんなことを言うのか、僕には分かってるよ。カルーアがカズヤを好きだから。だから君もそれに合わせている。大切なカルーアが傷つくことのないようにね。違うわ、それこそ誤解よ。私は白波が好きなの。本当かい？そうよ。こんな恥ずかしいこと何度も言わせないで。でもカズヤは君だけじゃなくカルーアのことも同時に好きなんだよ。そうなんだろ、カズヤ。ああ、そうさ。僕はカルーアが好きで、テキーラのことも好きだ。ほら、君は本当にこんな不誠実なやつでいいのかい？しつこい。信じられないな。そうだろう。二股男でいいなんて到底信じられない。テキーラがいくら否定しようと嘘をついてるとしか思えないよ。なんですって？カズヤ、君もおめでたいな。テキーラのこんな嘘も見抜けないなんて。彼女はカルーアのために君を好きなふりをしているだけだ。そんなことはない、ロゼル。それは君の思い込みだ。じゃあ証明してみせようか。証明？テキーラの本当の気持ち、それを確かめるいい方法がある。オヤブン、一体何が始まるのだ？いや、俺もよくわかんねえんだけど、ロゼルとカズヤ、どっちが本当にテキーラに好かれてるか実験するんだってよ。なぜそのようなことを？カズヤで決まりなのは目に見えているだろう。なんじゃシャーベット、そっちは館内の噂を知らんのか？噂？うむ、マジョラムとマティウスが近頃恋になったという噂があるのじゃ。なんですって？嘘ですよ、そんなのただの噂話です。そうですに、信じたらダメですに。ロゼル、本当にやるのかい？もちろんだ。テキーラの本音はこの僕が証明してみせる。それはいいんだけど、ずいぶんギャラリーが多いわね。証人は多い方がいいだろう。これで白黒はっきりするはずだ。準備終わったで。まずは僕からだ。カズヤ、ブレイブハートを借りるよ。ああ。やれやれ、大ごとになっちゃったわね。なっちゃったわねって。しょうがないじゃない。こうでもしないとマティオスも納得しないでしょ。それにこれは私たちにとってもいい機会だな。私と白波の信頼関係、少し危ない感じだったし、ここで愛を確かめておきましょう。このまま倦怠期に突入しないためにも。倦怠期ってテキーラハ、あんたもスペルキャスターに入ってや。はいはい、了解よ。いいこと、お祭りじゃないんだから絶対に油断するんじゃないの？分かってるよ。じゃあね、白波。テキーラの気持ちを確かめる方法？そう、別に難しいことじゃない。まず
スペルキャスターとブレイブハートを艦内に合体させ、それぞれにテキーラと僕が乗り込んで、そのデータをスキャンするんだ。その後僕とカズヤが交代し、またデータをスキャンする。その後はお互いのスキャン結果をパラメーターにフィードバックさせて、シミュレータールームで実際に戦ってみればいい。戦うってスペルキャスター同士で？なるほど、スペルキャスター VS スペルキャスターをね。勝った方が私のポテンシャルを大きく引き出した人間。つまりテキーラにふさわしい男。ああ、そういうことさ。負けるわけにはいかない。テキーラのためにも、カルーアのためにも。おっし、一つ目はこれでスキャン終了だ。カズヤ、今度はおめえだ。ブレイブハートに乗り込め。はい。テキーラ、カルーア、僕の気持ちを信じて、僕の思い力に変えてくれ。この部屋で勝負が行われるのじゃない？今格納庫で採取したデータを転送しているところです。カズヤと合体したテキーラとロゼルと合体したテキーラが戦うんだっけか？ぐちゃぐちゃしてきたのだ。別に難しいことではない。要は合体相手の違うスペルキャスター同士の戦いだ。よし、データの転送は終わったぜ。了解、戦闘プログラムの準備も終了や。ほな、カズヤ、ロゼルハン、一応説明をするから聞いといてや。これが今回シミュレーションに使う戦闘エリアや。カズヤンの合体した仮想スペルキャスターはここ、ロゼルハンが合体した仮想スペルキャスターはここに位置する。戦闘開始とともに双方攻撃を始めて、先に撃沈された方の負けや。今回は2機のスペルキャスターの能力の違いを見るのが目的やさかい、双方ともに攻撃モードでの射撃は禁止や。ええな。了解。ちなみにブレイブハートは最近カズヤに最適化されつつあるさかい、その分のアドバンテージはちゃんと数値からマイナスされるように組んでおいたね。なるほど、名実ともに公正な勝負というわけだね。そういうことや。だからロゼルハンも負けたら潔く身を引くんやね。もちろんだと。まあ僕が負けることはないけどね。僕だって負けない。よし、ほな二人ともマシンの中に入るや。カズヤ、頑張るですね。カズヤさん、一度限りの真剣勝負か。ああ、こりゃ勝たねえとやべえぜ。大丈夫、カズヤは絶対負けないのだ。エンジェル隊はみんなカズヤの味方か。ではわらわはマティスの方でも応援してやるかな。白波。ああ双方位置について勝負始め。